突如エレベーターに閉じ込められてしまった男女4人、どうやら彼らには誰にも知られたくない秘密があるらしい。悪夢のエレベーター。エレベーターに閉じ込められてしまった男女4人、妻の出産の立ち会いに急ぐ男小川、関西弁を使う怪しいチンピラ風の男安井、他人の過去が見えるという男牧原、不気味な雰囲気を醸し出すゴスロリ少女薫、どうやら全員何か訳ありな様子。エレベーターは緊急停止、非常ボタンは故障中、携帯電話は繋がらない、助けを呼ぶこともままならない非常事態。なぜかお互いの秘密を暴露し合っていく壁に、そんな時あれ、何かおかしい。小川はあるとんでもない事実に気づいてしまった。あらすじ、トークチャンネル作成。映画の詳細情報はこちらなのだ。エレベーター内の会話劇、そこからわかる真実と謎、そこからのどんでん返しからのどんでん返しが面白い。また一人一人の行動に意味と伏線があり、物語すべての真相がわかると非常に面白いのだ。この映画の感想はコメント欄で募集中。ネタバレを見たくない人はコメント欄に注意なのだ。